それだけいいです。女の子も働いてる、走れます、はい、乗ったことあります？ない。おすすめは危ないです。こっちでもあの撮りながら OK なんで、まあ、大体みんなこの雷門から入ってお土産通って浅草寺行ってこう戻ってくるんですよ。例えば浅草左の方に行ったら賑やかな下町みたいな、浅草ロックって呼ばれてます。食べ歩きやったらこっち側にメンチカツとか台湾唐揚げもあるし、あと雰囲気がちょっと昔の日本みたいな。逆サイドは天気めっちゃいいんでスカイツリーバックに根元入れて写真撮れますよとか、あと興味があったらこの猫と象がパワースポット巡り。今戸神社って聞いたことあります？ないですか。一応ここはね縁結び最強のパワースポット、もうね、ここでお参りしたら明日からモテモテになっちゃいます。あと招き猫の発祥の地なんで猫の置物がいっぱい置いてあるんと、去年ドラマで恋は続くよどこまでもっていう番組にまあ出てましたよみたいな、その時あの佐藤健さんと上白石萌音ちゃんなんかが来てましたみたいな。あとはこの象さんが夢を叶える象って言って、ここお願い事を何でも1個ならば叶えるってパワースポット、あと出世のパワースポットになってるんで、例えばね、これ今 YouTube なんかなライバーなんかな、まあ、YouTube やったらあのチャンネル社数100万人登録とかね、あとライブ配信とかやったらもういっぱいお客さんつきますよとか、ここはあのお仕事とか自分の出世のパワースポットみたいな。で、浅草ってこの浅草寺と雷門以外にもいろんな名所あるんですけど、やっぱ分かんないんでみんなこう Google マップで調べながらこう観光してますみたいな。で、片道使ってもらえたら下町かパワースポット好きな方だけぐるーっと回った後にお寺まで送りますよとか、もちろん戻ってくることもできるのと終点自由なんで、一応使ってもらえたらあのいろんな場所ガイド付きで浅草巡れますみたいな。まあそういうのを一応お試しやったら3000円ぐらいみたいな、15分間ぐらいが一応3000円ぐらいで、一応まあいいとこ取りが25分ぐらいでこう5000円みたいな、好きな時間選んでもらって時間内で行きたい場所巡って好きな場所で降りれます。僕はあのマネージャーなんでドライバーじゃないんですけど、例えばあの女の子走ってもいいし、全然あのマッチョ好きやったらマッチョでもいいし、あのマネージャーの ガンプ鈴木っていうんで、よかったら来てください。ありがとうございます。ちょっと考えてみてください。テレビの方が何でもいいから。
Thank you.
Thank you.
ップで。あれ、米屋通るかな、違うか、あ、通るよ、通るよ、通るよ、こっちにあの、米屋だから。
さ。歩かれる前かも。水大福。皆さん、こちら。
った。